新型コロナウイルスの影響により、この番組は愛知県長久手市のスタジオからリモートで収録しています。回線の性質上、途中で途切れたり、お聞き苦しい点があるかもしれません。それでは、番組スタートです。子供がメインパーソナリティ、ワイワイキッズラジオ。You're listening to FM YY. この番組は子供たちだけで、よそでは言えない本音をありのままに喋る YY キッズラジオ。私は小学6年生の元キッズクリーパーこと、新生クリーパーヘッドです。そして、小学4年生のクロックです。そして、たちが以上のメンバーでお送りします。この番組はラジオママネットの制作でお送りします。それでは、ジングルの後はトークコーナーです。子供がメインパーソナリティ。Why, why?回線が重くて聞こえない。どうしよう。回線が重さすぎましたね。やばい。もう聞こえなかった。とりあえず話し合って。はじめちゃんも。はじめちゃん、もう一度お願いします。ちょっと回線により。一番からでいいよ。学校で流行ってる遊びは何？だそうです。オッケー。はい。はちみつさん、何でしょうか？青いの。ラグくて聞こえない。あ、違う。重くて聞こえないな。はい。じゃ、次、クロックさん。はいうち？はい。学校で何も決めへんのに、何も決める必要もないのに、サンキュー値が流行ってる。サンキュー値ってじゃんけんが流行ってるので。どうやってやるの？サンキュー値って3回じゃんけんに勝ったら勝ちみたいな。3回勝負。じゃあ次、俺の学校か。俺の学校で流行ってる遊びね。そうやな。俺あんまり外に出ないからわかんないけど、学校の外見たらね、よくドッジボールとかのボール遊びをしているのをよく見る。ああ、まあ、ボール遊びはなんかよくあるね。うん。じゃあ次。はちみつ言える？はちみつちゃんいい？聞こえないからこれもうちょっと俺が言います。放課後に流行っている遊びは何だそうです。はちみつちゃん、なんかはちみつちゃんからやから。話せたらお願いします。話せたらいらない。聞こえる？あれ、はちみつ聞こえてる？はちみつー。はちみつ。これはちょっと、はちみつ保管、あや。あわ、取って。あ、どうしたトイレ行ってた。んで、放課後に流行ってる遊びは？あ、
なーにっていう。あ、わかった。うん。え？やっぱり途切れ途切れだな。うん、聞こえにくくて。うん。じゃあ、切れてクロック。あ、私？あー、うん、放課後？こう。うん。だって。鬼号かな？うーん。じゃあ。鬼号イコール、あの、鬼号です。そう。じゃあ次俺か。うん。じゃあな。まあ、やっぱりね、そういかんから、校庭はわからんけど、学校出てから、少し経って、たまにね、道路上で鬼ごっこをやってる人、かっこ見つける。あー、といえばお兄ちゃんが町内鬼ごっこってやってた。うん。じゃあ次。お願いします。はちみつ。あっていた遊びじゃない。聞き取れない。はちみつさんからどうぞ。ちょっと待って。さんの質問が聞き取れないので、自分がハマっている遊びはなにだそうです。はい。うん。オッケー。じゃあ言っていこう。というより。まず、一回、はじめちゃん切ったらいいかもしれない。切って、もう一回、直してみます。俺は、はじめちゃん。はじめつ、ちょっと、あまりにも回線が重すぎるから、一回音声通話から行けて、もう一回入ってきて。もう一回入ってきて。うん、多分そしたらちょっとマシになると思う。お願いします。出ちゃったね。まっすぐに入る。まっすぐ入ってきた。オッケー、どう？かな？あ！あ！まあ聞こえやすくはなったかも。自分がハマっている遊びはないって言って。自分がハマっている遊びはない。ちょっと、まあ、聞こえやすくはちょっとなったかな。じゃあ自分がハマっている遊び、はちみつさん。どうぞ。あれ？カラオケ？待ってな。折り紙。あ、折り紙ね。なるほど、わかりました。じゃあ次、クロックさん。なんか、普通に、お絵かきと粘土かな。はい、次、俺、ゲームです。はい。ゲームさん。はい、次。じゃあさ、ゲームのどんなんが好きなん？まあ、フォートナイト。銃撃戦系のゲーム。あー、やっぱ。アクション系、音ゲー、シューティング系。あー。じゃあ、もう次の話題いっちゃうか。次の話題というより、ちょっと、もうゲームに入る。あ、次は、音ですね。これだ。なんて全く聞こえないんで、もう次行っていいですか？いや、全く聞こえ、とりあえずもう次行きます。それじゃあ次は声真似クイズ、イントロクイズです。結構ある、48分まである。え、何分まで？48まである。48分までってことは、はい、ルールを説明します。ルールは、待って、オッケー、言って、いいよ。一人が代表となって、自分が声真似をして、自分は声真似ができないんで、イントロクイズだけど、声真似をして、それを当てる、まあ、みたいな感じです。イントロクイズの場合は、聞いた音楽を当てます。だから、とりあえず、カウントだけしていこう、当たったら。正解したらカウントだけしよう。いいよ。じゃあ、誰から行く？じゃあ、ちょっと一回これ行ってみていい？あ、はい、どうぞ。じゃあ、ちょっと、お試しみたいな感じで一回やってみるか。OK。どうぞ。行きまーす。はい、どうぞ。じゃあ、ちょっと待って。テイク2。わかった。はい、この部分でわかる人。はーい。題名は？
ーので言う、これは。レンゲ。フレンゲ。正解。イエイ。じゃあ誰かモノマネを。やりたい。うん、やりたいと言ったのが先だったんで、クロックさん。はい。似てるかな、心配になってきたけど。うん。仲良くするのはあまりみたいですね。残念、残念。はい、わかりました、俺。どうぞ。胡蝶しのぶ。正解。それじゃあ、はちみつさんですか。はちみつさん、声真似どうぞ。なんかできるやつがあればでいいよ。やっていい？はい。うん、同じのダメよ。やったよ。え？聞こえた？聞こえない。聞こえない。聞こえない。もう一回言ってください。お願いします。もう一度言っていただきたい。もう一回。うん。はい。来た？うん。あ？なんかの鳴き声？来た。ドナルドダック？ドナルドってこんな音してたっけ？じゃあ次ちょっと俺がイントロクイズするわ。あ、ひよ？はい、どうぞ。これちょっと弾くのが難しいからできんかもしれんけど。うん、いいよいいよ。わかった。なに？そう、たぶん、残酷な天使のテーゼ。正解。じゃあ次、またクロック出して。何がいいかな。なんかあるかな。オッケー。似てるかな。まあいい。めいちゃーん。わかった。どうぞ。パパのさっき食べたおばあちゃん。正解。よう、わかるな。次、はちみつ。意外にわかってくれた。嬉しい。はい、全く聞こえない。うん。全く聞こえへん。飛び飛びでごめん。ちょっと聞けんかった。ごめん。ごめん。ちょ、もう、俺、イントロじゃなくて、普通に声真似思いついたから。ヘッドクリーパー、あれか。違う、神聖クリーパーヘッド。神聖クリーパーヘッド。クリヘ。クリーパーヘッドさん。違う、ってか自分でとあるものを声真似します。はい、どうぞ。逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ。これもうセリフでわかる。何それ。逃げちゃダメだってセリフでわかるはず。わかんない。マジでこれ結構有名よ。わかった。わからへんねんけど。ちょっと待って。なんて？まあとりあえず答え言いますね。あ、でもこれ見てる人にかしかわかんないか。エヴァンゲリオンの。イカルシンジっていう主人公がいて、エヴァンゲリオンに乗るときに、自分が乗りたくなくて、そのときに、その後ちょっと、なんやかんやって言ったセリフ、すんごい有名。うちか。というわけで、もう一個出しちゃうわ、これ。うち出したわ。これ順番的にどうなん？まあいいや、次そっち。そっち？うん。うわー、これ一瞬やからわからんかな。さようなら。わからない。わからない。答え言って。え？答え。なんて？答え言って。
校長カナオ。カナオか。アニメの時に、三次郎に初めて話した時に、さようならって言う。それで、オッケーオッケー。じゃあ次、ハチミツさん出せるかわからんけど。行きたい？いいよ。え？言った聞こえ。世界一のどこへ行こうと思って何？ここしか聞こえないんだけど。もう一回。もう一度お願い。なんでこんなに回線悪いんだろう、はちみつ。おい。おい。おい。ちょっと今何も聞こえにくいんで、俺にとっくに。聞こえる今。まだ聞こえんねんけど。じゃあもう自分イントロクイズ出していい？これもね、多分聞いたことある人にしかわからん。まあちょっとスローモーションかもしれんけど、いくで。はい。まあ？ヒント、東宝の曲。東宝ってまず何？東宝知らないんです。この曲の最初の部分弾いたんだが。え、知らん。真っ黒ナイトオブナイツ。わかんないこれ。でももう一個やっちゃおう。これもね、多分わかんない。一番難しい。アンダーテールのファンゲームやってる人にしかわかんない。何それ？はい。わからん。正解は、これ絶対わからんから誰にも。まあこれちょっと見てる人もあんま分かりにくいんだけど、俺の演奏下手でね。まあ、アンダーテールっていうゲームがあって、そのゲームのラスボスがサンズで、まあそのファンゲームがたくさんあんねんけど、そのファンゲームにインクテールっていうのがあって、なんかストーリーとかよく分からんけど、それにインクサンズっていうのがおって、そいつと戦う時の BGM。 なんじゃそりゃ。打ち合っていいじゃん。僕やっていい？うん。なんか抜けちゃったけど。は？いいか。はい。は？は？は？なんで？ピング。バイバイ。ピング。なやこれ。ペンギンっていうペンギンやねん。変な声。ブラブラ。絶対聞こえん。ブラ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 。やったね。いいよ。あ？うん？出た？うん、いいよ。うん。一切聞こえねえ。なんでだ。なんでそんなことわからん。もう一回するで。うん。めっちゃでもうっすらとしては声が聞こえへん。うん。ガチで聞こえへん、これは。ごめん。なんでだろうな。あと5分ぐらいしかないから言っとくね。電源切っても治らんかな。無理か。うちが切ったらいいか。なんでよ。うちはいいんか。はい。いっぱいありますか、モノマネ。
物まねしていい。クイズがめんどくさくなったんで、工作リレレオテーションをやるわ。5分間でできるかな。やるよ、1分ぐらい。創作リレオテーション。4分間か。3分ですよ。あ、やりまーす。キャミさん、キャミさん。一緒に参加しませんというわけで、キャミさんも参加してください。日本が。参加しない、キャミさん。はい。創作リレオテーション。8話まで続く。スタートは誰がやる？じゃあ順番は、キャミー、オレ、クロック、キャミー、ハチミチでいく？いいよ。ちょうど並びがそうだったし。わかった。よし、じゃあまず俺が作るわ、最初は。あるところに、自分を天才だと思っているバカくんがいました。その人はとお母さんにいつも帰ってきて1月1月って言われると4という子でした。ケミさんです。あまりにバカだけど自分は天才と思い込んで早15年。お母さんはなんて？お母さんに怒られたとしか聞こえない。お母さんですと言われました。なんて言われたって？バカだね。ああ。アホだね。と言われました。そこで自分がバカだということをバカ君が初めて知って、そこから一生懸命勉強しました。一生懸命勉強して 1+1 は2だということをやっと知りました。があまりにも年数が経ちすぎていたので覚えることが多すぎてパニックになりました。最後はちみつ。バカと頭が張ってしまいました。最後頭張れてした。おしまい。なんかかわいそうな話やな。頭張りつけて、ちょっと面白いけど。パチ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 これ言ってくれなかった。これ言って。はーい。はじめちゃん。はじめちゃん。最後に言っていただき、最後にトーク締めてください。お願いします。振り返りの？違う。今日もメンバー最後にってところ。ああ。今日もメンバーでたくさんトークできてよかったです。聞こえないんで俺が言います。オッケーオッケーオッケー。オッケーオッケーオッケー。まあ言うた。今日もメンバーでたくさんトークできてよかったです。だそうです。はいはいはい、決め決め決め。子供がメインパーソナリティワイワイキッズラジオ。振り返りの MC はクロックです。今日も LINE を使った収録でした。振り返っていかがでしたか？はちみつさん、どうぞ。全然声が届かなかったけど、からもう一回言ってください。全然届かなかった
ちょっと待って、今から言います。楽しかったですって言った気がする。楽しくてよかったですって。はい、次、これ、はい、何回も LINE の収録をやって、ちょっと慣れてきて、あの、もうそろそろ普通の収録に戻るだろうから、ちょっとその時は不安です。うわー、本音な。じゃあ、うちか、今日はちょっと新しい声真似クイズとかやったけど、やっぱりなんか楽しかったなって思います。以上です。そういえば今日フランキッスいないこと言ってないじゃん。ああ、そうか。ちょっと休養のため、フランキッスちゃんはちょっとお休みになってます。最後になったんですが。今頃な。うん。今頃感が出てますが、ボイルしかない。いないと、いないとなんかまとまりが。臨時クララさん。サポーターの感想って言うんですか？あ、いいよ、今日は。今日は子供たちだけ出てきました。イエーイ！それじゃあ、俺がエンディングやります。はい、お願いします。BGM いいところから入る。もう早く終わっちゃって大丈夫なんかな？ 51 やけど。でも、もういい、え、何分に終わる？キャビさんが聞いて。はい。54までいいよ。54分まで、わかりました。あとエンディングの MC は新生クリーパーヘッドです。待って。待って、早く。長いよって。了解。じゃあちょっと。53?53。4まで大丈夫。53ぐらいまで。だから、また東京とかでコロナが増えてきてるけど、どうですか？東京か。行きたくないな。この前、俺のお父さんが、ちょっと、あれで言っとったけど、仕事。うん。でもなんか人はいっぱいやんかな。去年ぐらいやったっけ、降ったのがやっぱラッキーやったなって思う。去年雨もいっぱい降ってるしね。うん、でもうち雨の日好き。なんで？え、あの、わかるやん、あの雨の日ってさ、音が良くない？あの雨の落ちるあの傘の音わからん、みんな。あと匂いが好きかな。以上。そういえば今思ったけどさ、うん、あのキッズラジオのキッズメンバーはさ、うん、男子俺だけでね。あ、男子も少ないけどな。募集中ですって言っちゃった。募集してみた。まあ男子。そんなんだ。そんな大変。ふんわかメンバーなら何でも募集してるわ。ふんわか。じゃあちょっとあのもうエンディング言うわ。早い。あ、オッケーオッケーオッケー。まあいいかな。いいよ。いいかな。エンディングの MC は新生クリーパーヘッドです。ぜひキッズへの応援メッセージを寄せください。来週からは FMYY のホームページと YouTube、ポッドキャストから好きな時間に聞くことができます。FMYY で検索してください。この番組はラジオママネットの制作でお送りしました。コロナにめげず、仲良く過ごしましょう。それでは、今日はこの辺で。せーの。まったねー。またねー。ねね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